クリエイティブ産業はウェールズで偉大な成功物語を築いてきました。ウェールズ経済において最も成長している分野の一つであり、数千人の雇用を創出するとともに人材とアイデアを世界中に送り出しています。メディアイノベーションの拠点としてますます注目を集めているウェールズの首都カーディフには、世界トップクラスの放送局、映画やテレビの制作会社、そして勢いのあるデジタルクラスターが揃っています。メディアカムリはウェールズの映像産業におけるイノベーションを加速するために設立された共同組織です。カーディフ大学が指揮を執り、創造的なイノベーションエコシステムを構築するためのモデルケースとして生まれたのがメディアカムリなのです。大胆で野心的な新しいアイデアたちが研究開発を通じて現実のものとなるように、重要かつ不可欠な資金とトレーニングを提供しています。ウェールズと日本は歴史的にも経済的にも深い結びつきを持っています。テクノロジーと映像の分野で未来の成功を切り開くために歩み続ける2つの国。私たちは皆様と新たな可能性を探り、コラボレーションし、共に成長する道を模索したいと心から願っています。